今現在不登校で通信制高校に通う準備を進めていますが、夢や行きたい大学などもなく、未来が漠然とした状態でこの先の生活がとても不安です。夢ってどうすれば見つかるものですか？夢を見つかるってのはちょっと僕も見つけてないんでわかんないですけど、夢や行きたい大学などもなく未来が漠然とした状態なのに通信制高校に通う準備してるっていうのがすげえいいと思います。みんな大抵高校進学するときって漠然とした、例えばね、この部活がしたいとか、なんかこの制服が可愛いとか、偏差値が高いとか、それも漠然とした状態なので、言葉にすればするほど別に大した理由でもないじゃないですか、そんなものって。でもみんな進むんですよ。で、自分でなんとなく漠然とした状態だって分かってるのに、ちゃんとなんか進学しようという意思があるのがいいんじゃないですかね。あ、自分は漠然としてるんだっていうのはなんとなく分かってるだけで、他の人よりリードできることもあると思います。